松尾チャンネル。はい、皆さんこんにちは。松尾チャンネル258回目、4月の27日水曜日ですね。まあ、ゴールデンウィークが近づいておりますんでね、まあ、どちらかというと株式相場ゴールデンウィーク前は換金売りとかね、リスクオフの動きが、まあ、例年あるという前提なんですけどね、今年はそれに加えてですね、まあ、コロナももちろんまだ続いてますね。で、国内は少し収束気味というところなんですけども、海外ではまだね、その中国なんかね、ロックダウン、上海とかね、そうすると荷物がね運べないとかね、まあ、そういったことをちょっと踏まえて、株式相場は停滞、さらにはウクライナの問題はまだ長引いてます。5月の9日のね、まあ、戦勝記念の日にもう解決するという方向性でいくのかどうか、まあ、この辺を見極めようというところですね。このような全ての要因がつながっているのは物価高です。まあ、原材料、鉄、アルミ、まあ、食料価格ですね。このあたりは全て反映されてくるということでね。ですから日経平均も高値からまた調整、まあ、戻ったりするんですけど、また調整するということなんですね。まあ、すでに一番底っていうのは日経平均2万4800円ところですか、3月に一度ついてるわけですね。まあ、それに対してまた一回戻ったりもしましたね。4月2万8300円。このあたりまで戻ったんですけども、また調整ということでね。まあ、今現状においては2番底形成の、まあ、模索中ということなんですね。まあ、日経平均225もね、銘柄あるわけですから、全てがそうなってるっていうわけではないんですけども、まあ、基本的なパターンとしては戻り入りの後の今下値調べというところですね。まあ、225はまあ、ソフトバンクグループだとかね、ファーストリテリングね、このあたりが入ってますんで銘柄に偏りがあります。あと、まあ、このところ強まってきたのは日本郵船だとかね、市況産業型の銘柄、三菱商事、このあたりもね、原油高で恩恵を受けてる、そういった企業が注目されてきたと。まあ、個別の銘柄もっとね、いろいろ、まあ、この調整の中にあってもね、非常に面白い展開なんですね。例えば私たちの方で皆さんに時々お話しする銘柄としては、まあ、クロス4ですね、7810が、まあ、今日、まあ、またね、久しぶりっていうか、この間も1回217円の高値はついたんですけども、その後170円まで、まあ、株価を押してたんですね。170円押したと思ったら、今日はいきなりですね、まあ、ザラバ中214円の高値までついたと。終わり値は191円と。いうことでね、まあ、幅はなんか小さく感じられますけども、170円の株ね、スタート170、安値170円が214円、44円ね、上がったということで、まあ、率でいくと大きくなるわけですね。まあ、出来高も結構多い、まあ、定位の銘柄、まあ、そんな銘柄が動いたりもしております。ですから全くね、調整の中で株価が変動しないのかというと、そうではないわけですね。まあ、皆さんにお伝えしておりますようなポートフォリオもですね、まあ、銘柄ごとに変動が違っております。まあ、トヨタもこう、はい、ベンチマークで皆さんにお話してるんですけども、トヨタの方は、まあ、割とは皆さん注目されてるのか、しっかりね、こじっかりしているような展開が続いております。ただポートフォリオのスタート段階からするとまだ下にあるということでね、まあ、なかなかその一気に上に行かないという展開ですね。全体相場と連動するような形ですね。これに対して個別6銘柄で構築しているポートフォリオ、これについては銘柄ごとにね、動きが違っております。今日あたりやはりこの間から強いっていう話してたウエスコホールディングス、今日も494円引けですね。まあ、しっかりとした動きで終わっておりますね。まあ、スタートからですね、9.5% 現在上昇してきているというところですね。まあ、このようなリード役が存在しますね。それから 9% 以上上昇しているのは、PHC ホールディングスですね。このあたりが、まあ、9.1% の上昇。さらにオークネットですね。オークネット1605円で今日終わってるんですけども、9.3% の、まあ、スタートからのね、比較できますと上昇してますと。今日はちょっとね、全体相場弱くてですね、オークネットなんかちょっと弱いねという状況だったんですね。安値1480円、また1500円割れてね、どんどん下に行くのかっていうようなちょっと心配もあったんですけれども、その後一気に切り返しましてですね、安値から1605円、今日高値引けということで、まあ、1日の幅できますと100円以上ね、幅があります、上昇、動いたというところでね、まあ、この後どうなるのかっていうところなんですけどね、まあ、やはり個々の銘柄ごとに動きが違っておりますけどね、オークネットの場合、
まあ、話題としてはですね、5月25日なんですけども、役員に対する株式割り当てを、まあ、自己株を使ってですね、活用して、役員報酬を払うという、まあ、インセンティブを与えるというような発表がですね、あったわけですね。まあ、30万株この間ね、自己株をやった後、早速にこのうちの 4.4 万株をそういった役員に対して振り向けるという発表があったんです。ただこの株は譲渡制限がついてますんでね、5月に割り当てられて、その後3年間は譲渡ができませんということで、まあ、会社としてはこの3年間の中で、どのように業績を伸ばしていくのかというような前提があるからこれをやるわけですね、おそらくね。で、中期計画が5月発表があるんです、中期計画のどのような内容なのか、これまた皆さんとね一緒に見守りたいんですね。強気の中期計画なのか、でそうでなかったらこんな役員に対するね、譲渡制限付きではあるんですけど3年間ね、そういったものを、渡さないよっていうところですね。役員5名、執行役員10名に対してお渡しするというような発表があります。それがちょっと効果があったのかどうか、何とも言いませんけども、今日は出来高も6万2000株、前場あたりは大して動きなかったんですけども、一気に5倍にかけて上がってきたという展開ですね。あとポートフォリオの銘柄でいきますと、神話、このあたりがですね、決算発表がもう間もなくあるわけですけどもね、業績のバックグラウンドをベースに792円という形で強張ってまいりました。このとこずっと800円以下で推移してますんでね、このあと決算発表の中身を分析しながらですね、どのように動いていくのか、今期も増収増益という前提で私たちは考えているんですけども、なかなかね、その思った通りに業績が出るのかどうか、この辺は今後発表の内容を吟味していきたいというふうに思うわけですね。なかなか動きがないのはこのところは日創プロニティ、相変わらず動きがございませんけども、これはちょっとね、7月までの段階でどのようなリカバリーを見せるのかというところを関心持って見守っていきたいというふうに思うわけですね。その結果全体ですね、中山もちょっと中山製鋼もちょっと弱かったんですけども、全体では105% ですからね、トヨタの100を下回っている状態に対してはポートフォリオの方が今上に来ているということで、ちょっとこうほっと一安心というところなんですね。ここから7月の末に向けてどのように動きが出てくるのかということを皆さんと見守っていきたいというふうに思うわけですね。このような形で、マザーズ指数なんかもね、今日も本当に弱い動きだったんですね。今日は終値は700ポイントなんですけどね、一時686ポイントまで下がりまして、先週の安値を一時下回ったということでね、この先マザーズまた中古型株どう動くのかっていうちょっと不安感はあるんですけども、その中でなんとかこう引けにかけて少し戻ってきたりしているという展開なんで、まだ一縷の望みはあるなというところですね。そういった指数に影響しそうなのが IPO 銘柄ですね。IPO 銘柄4月に入りまして、すで、に何銘柄か出てまして、今日も2銘柄上場してきてるわけですね。IPO 銘柄皆さんご興味ないかもしれませんけども、こういったマザーズ指数なんかの、指数の動きとともにですね、 IPO の動きはですね、ご注目いただきたいんですね。例えば今日上場しましたモイですね、5031、公開価格が470円に対して902円、92% アップなんですね。このような形で、初値が大きくプラスになってスタートした、これはいい傾向にあるわけですね。ただこれが長続きするのかどうか、ライブ配信のコミュニケーションプラットフォームのビジネス、先般から私プラットフォームという言葉を使っているわけですけどね、プラットフォーム型のビジネスをやっている会社への評価、その初値から今日は高値千飛び52円、ストップ高ですね、ここまで張り付いて上がってきたという展開は非常に興味深いところですね。もう一つはストレージをトランクルームを展開している2997ですね。このあたりは660円の公開価格に対して756円、 15% アップというところで、これも一応プラスはプラスだけど、やはり皆さんなかなかね、こういうマイナーっていうか、あんまり注目すべきではないというか、こうあんまりね有名ではない銘柄、この辺はちょっと手が出しにくいんだろうと思ってね、このあたりはちょっとまた状況を見ながら、こう
今後お伝えできるかもしれません。まあ、こんな形で明日もまたね、クリアル2998、ペット号7140、このあたりの上場が控えておりますね。まあ、新たな銘柄にチャレンジするのかどうか、ビジネスの中身をね、ぜひ吟味していただいて、まあ、定位のペット号なんか550円の公開価格ですから、比較的、取り組みやすい銘柄、e コマースで、ペットヘルスケアをやってる、だってちょっとね、なかなかね、今までにないようなビジネスをやっている会社ですね。まあ、このあたりはもしかしたら注目を浴びる可能性はあるかもしれませんね。まあ、そんな形で個別の銘柄いろいろございます。引き続きね、この松尾チャンネルでは皆さんにこのような個別銘柄の話をしていきたいというふうに思っているわけですね。このあと決算発表が相次いで、あります。この決算発表の中身を吟味しながらですね、また皆さんも株式投資に当たっていただくという必要があるかと思うんですね。先ほど IPO の話もしましたけども、 IPO 銘柄の中でいきますと、セーファートですね、9213が少しまた強まってくる、今日は821円終わり値なんですけどね、セーファートの場合は時価総額が10億というね、この基準 の、 その流通時価総額でいきますと、おそらく推定では6億ぐらいしかないわけですね。これはもっとね、時価総額上げていかないといけない。決算が6月の中間決算で株主の名前がドッと出てきます、ね、新しく出てきます。まあ、この株主さんがどのぐらいこう大株主が、こんな新しい株主が出てきたのか、このあたりも注目の的だと思うんですね。まあ、皆さんにはできるだけこの株価が落ち着いた、こういうね、調整の中でこそ投資チャンスがあるというふうに私の方はお伝えしている次第です。引き続き松尾チャンネルよろしくお願いいたします。本日は以上です。ありがとうございました。